調子に乗ってレベルを上げすぎた。さっさと行こう。メンバーが全然変わってしまったしな。もともといたやつがいなくなった。もともといたやつは完全体になってボックス放置になっている。どこに行くんだ。さっぱり覚えてない。4時間、もっとか、5時間。暇な時ずっとレベル上げてたから。クエストクリアっていうのを見に行けばいいのか。スルースランク、見習い電の探偵になった。いらねえよ。新しい7件も。操作リモンの落とし物、落とし物、落とし物。あるまいもん。これ全然見てなかった。そのうちこれはやるとして進めよう。次何するんだ。渋谷のスクランブル交差点。渋谷のスクランブル交差点に行けばいいのかな。渋谷、渋谷、渋谷行けるようになってるの。行けるようになった。渋谷、渋谷は坂道が多いんだよな確か。あ、思い出した。渋谷、渋谷でスカウトされたわ昔。横文字系日本語で OK。ナンパしてんの？ナンパじゃないな。なんか変な人がおる。歩きスマホか。こいつぶっ飛ばせ、蹴飛ばせ、蹴飛ばして。知らん。まあ、そんなことはしないけどね。物欲系女子。君たちはもしかして関係なかった。あれ、これ以上先に行けない。なんかいた。どうしてみんな気づいてくれないの。見えてるよ、見えてるからね。アンハッピーなのか。きゃー、何これ、お化け。怖えわ。こっちは何かあった。プレゼントくれた。リレモンがくれた。なんだ、くたびれたおじさん。かっこいいスーツじゃないか。買い物、何が売ってるんだ。フレアガード、アクアガード、バリア、バリア。そんなんばっかりか。いらないな。消えた。歩いてる人が消えた。なんだ、マサオくん。吸音メダルか。キモいメダルに見えた。キモい人がいたのか。なんか名前がついてる。誰これ。
名前がついてるけど有名な人なのかな。お店買えないか。CD ショップとかまだあるの？ CD とか売れないとかなんかで潰れたとか言ってなかったっけ、数年前。まあいいか、どうでもいいや CD なんて。戻ろう戻ろうってこっちマップがあった。スカウトっていうのがまたこの写真の中で、どの女の子が一番可愛いですか、テレビ局ですけどみたいな、スカウトじゃないな、質問か。テレビ局のふりをして AV 男優になりませんかっていうわけのわからないやつだった。どれだ、これか。スクラムごぼうせい、まさかパニックバリア。ちょっと依頼受けに行くわ。オカルト研究。五方向に5つの坂、そんなあったかな。たどり着いたら死者が蘇るそうです。そんなバカな。じゃあ行ってみようか。お前らアホか。噂とか勝手に自分で作って言ってるだけだろ。そんなしょうもない依頼をしに来てお金払ってくれるのか。そんなしょうもない部員は、部員じゃない、しょうもない依頼は部内でやればいいじゃないか。どこで聞くんだ。目の前にいた、聞いたことないよ。アンハッピーアンハッピー。うん、で、あれ間違えた、スタートボタンを押してしまった。俺は何をしたらいいんだ。おかる、ここ全部探し回れってこと。集まれよ、部員全員集まれよ。部員いないし、分かった、オカルト部じゃなくて頭がイカれてる部じゃないか。なんでこうやって探して俺が話しかけていかんとダメなんだ。依頼するんだったら自分で集まれよ。いた、見えねえよ。頭大丈夫かよ。と言いたくなりますわ。まず依頼があるんだったら全員で来ればいいじゃないか。じゃあやらなければいいじゃないか。見つけちゃったらアンハッピー、たどり着いたらやばいのか。やめようぜ。
やだ、そんなことしたら死んでしまうじゃないか。あ、電脳探偵だから大丈夫なのかな。歌い出した。歌いながら歩いてる気持ち悪いやつがおると一般人なら言うぞ。あそこで歌いながら歩いているやつがいる。歌いながら歩いてる。変な変質さだ。事案発生しまくるわ。これは細工しておいたって。そんなバカな。歩きながら歌ってる人がいる。し、見ちゃダメ。関わっちゃいけません。どうだ、同時。右の人顎長いな。同時だった。真ん中から来るんじゃないか。どうした、 なんだ。私の年収低すぎ。誰もいなくなっちゃった。逆に君たちが消えたんじゃないか。動けるよ、俺だけ動けるよ。やっぱり参加するんじゃなかった。当たり前だ。大体こういうのに参加するっていうのが間違ってるんだよ。面白半分でそういうところに行っちゃいけないんだよ。消えた。で戻ってくるとみんないなくなってるとか、そんなオチだろ。そうなんだろ。そうじゃなかった。こっちにいた。へい。消えた。怖いよ怖いよ。夏にはまだ早いよ。だからあ、真ん中に立ってる。な、何、あなた誰なの。死んでここにいるんだ。後ろに。キャハハハハ。入れ替わるの。どうした、返事しろ。呼ばれた気がした。触ったね、触ったね。危ない。何だ。キキキャ。4人ともトラック。そんなオカルトとかをねやっちゃいけないんだよ。肝試しとかでね廃墟にいちゃダメなんだよ。そんなことするからよからぬものがついてくるんだよ。面白半分でやっちゃいけないことはいっぱいあるんだよ。ということだ。事故死。なんだそれ、渋谷は怖いところなのか。電脳探偵だ。だから何だったんだ。ええ、よく分からなかったな。みんなで死ねばほらハッピー。怖いよ怖いよ怖いんですけど。なんで俺こんなん見ないといけないの。キャハハハと書いて赤い文字で。怖いよ。報告しに行こうって。もう報告終わったじゃないか。
これ子供向けのゲームじゃないの？怖いの嫌だよ。お化けが出てくる夜。勘弁してくれよ。エントランスの展望台に行けと。この辺は後でいいか。じゃあ次のイベントに行きますか。